めん、ちょっとうち寄って取ってきてくんないっつって取ってきてもらうよ。俺だってタープ履くの時タープ忘れて往復したからね、こっち。タープ泊でタープ忘れるのはすごいですね。しかも田村さんに空いている。年上の方ですよね。これ折り返しがないから。ぐらいですか。そんな言ってないでしょ。言ってそうっすね。40万テント。40万でしたっけ。もっとっすか。40万テント。ヒルバーグ、アトラス。すげえな。設営どれぐらいかかるんですかこれ。早くやれば15分あればできるんじゃない。ああ、そんなもんなんですね。続かないからね、ああ。なんかこんな感じ。ミニマルワークス。あれ、豊臣になってますね、ストーブが。変えたよ。富士かやめたんですね。でも同じ値段だからね。すげえでけえ。でもサイズが全然違いますね。富士の方が高いよだって。ああ、そうですか。すごい。総額100万ぐらいするんじゃない。
れ食って寝て仕事しねえとなまた。あと俺今日ぐらいの気温で寒いって言ってんだよ。やばいっすね。冬キャンが怪しいよね。そうライターのところなかなかつかないんだよ。今マグマでさライター近づけてやって温まったらさつくようになってて、これは寒い。
やばいやばいやばい。蓋開けたら肉が。うわ、もうそう。よいしょ。うん、おいしい。審議会は午後3時から甲府市川田町の SNG 会議室で開かれ、中山義弘委員長ら6人が出席しました。今回は毎週土曜日午後7時半から放送されている番組広野 CCF からあなたに届けるワイズ東京。マジでようこそのワイ、生き返る。最高にうまい。毎週土曜午後2時からぜひ聞いてください。うん。ちょっと待って、一回楽しいな。はい。